台風19号の影響で1日順延となりました2019明治安田生命 J3 第26節アスルクラロ沼津対 FC 東京 U23 のゲームをお伝えしていきます。今両チームの選手が入場してきました。右にホームの青のユニフォームアスルクラロ沼津、左にアウェー白のユニフォームが FC 東京 U23 です。それではホームの沼津の予想フォーメーションです。 4-4-2 今日はセンターバックは後藤と藤崎のコンビ、このコンビは初めてとなります。アウェーの FC 東京 U23 の予想フォーメーションです。中盤ダイヤモンド型の 4-4-2 を予想しています。前に人数をかけられている沼津です。そしてここはシンプルに裏、田中抜け出す、折り返してシュートだ。ゴールキーパーの児玉、右サイドから深い位置まで入っていって決定的なチャンスを作ります。カシウからのクロス、ニアサイド飛び込んできた、決まった。FC 東京 U23 が先制。原太一今シーズン12ゴール目、ワンチャンスをものにしました FC 東京 U23。 決定力の高さを見せました原太一です。福井がサポート、染谷コイン奪い返してクロス落としたところ、シュートだ。クロスバー、谷口の素晴らしいミドルシュート。今は矢島がトップの位置に入っています。スプリントしていく宮崎、かわしたシュートだ、ポスト。宮崎を取りに内田のシュート。内田がドリブルで運んで中央に宮崎のいいランニングがありました。クロスからアシストを記録しています。エリアの中チャンスになる、シュートだ。向きざまのシュート、前澤です。2試合続けての先発、今シーズン2ゴールを挙げています。ここで沼津が最初の選手交代です。谷口に代えて徳永、原、そして矢島に対して対応しています。チャンスになる、奪った、シュートだ。児玉が止めた、決定的なチャンス。染谷、相手ボールを奪っていい出足でタイミング逆をついたんですが、児玉がよく左足を残していました。沼津が2人目の選手交代です。7月に岐阜から期限付き移籍で加入した石川を入れます。あ、これがうまく矢島が収めて、原つながる、矢島が今中央入ってきた。原がエリアの中こぼれて宮崎、 FC 東京 U23 追加点。またここは数少ないチャンスから FC 東京 U23 がゴールを挙げました。79分、宮崎の追加点、リードを2点に広げています。アディショナルタイム1分が経過、藤崎が縦パス、染谷に通って強引シュートだ。ここも児玉詰めて
ました。沼津が1点返しました。復興院のシュート、こぼれたところをしっかりと詰めていました。染谷、二人でディフェンスでありますが、藤崎のクロスだ、流れた、こぼれた、シュートだ、決まった、同点、沼津同点に追いついた、石川のゴール。アディショナルタイム2点目、ホームの沼津が同点に追いつきました。尾崎が粘って、そして石川のところにこぼれてきました。今シーズン7月に岐阜から移籍をしてきた石川、移籍後初ゴール。アディショナルタイムに入って2ゴール、まもなく目安の4分台。藤戸牛兄さん、チャンスだ、中央、原、倒れたがファウルない。沼津ボール、急ぎます、4分台に入っています。カウンター3対34対3、チャンスだ沼津。あーっと、これがつながらない。数的有利のカウンターでしたが、沼津ここで試合終了。両チームの選手がピッチに座り込む姿、倒れ込む姿、アスルクラロ沼津対FC東京 U23、 2対2のドローとなっています。